スマトラカモシカは、哺乳口偶モクウシカカモシカ族に分類されるカモシカ。パキスタン北部、インド北部、中国南部、タイ、ミャンマー、スマトラ島など、体長140から170センチメートル、肩高85から95センチメートル、体重100から120キログラム、尾長がから十一センチメートル、全身は黒茶の毛で覆われている、体毛は、 荒く硬い。背中に黒の縞模様がある。4本の足の毛は茶褐色。頭部は羊や牛に似ているがやや短い。広がった耳を持つ。首には長い縦髪がある。頭頂部にやや後ろに湾曲した角を持つ。メスよりオスの角の方が大きい。蹄は短く丈夫で岩の上を歩くのに適している。海抜3500メートル以下の亜熱帯の産地及び 温帯地区の森に生息する。多くは1000メートル以上の産地に住み、冬季になると海抜の低い地域に移動する。単独もしくはペアで生活する。朝と夕方に行動する。植生は植物食で草、この葉等を食べる。晩秋に交配し、初夏に出産する。一回の出産で産むのは大抵一匹。繁殖能力は低い。 身の危険が及ぶと絶壁に逃げることがあるが、これがかえって目立ち、漁師の射撃の的になることが多い。そのため数が減り、現在中国では保護動物に指定されている。ヤマハ発動機の生産する軽二輪のヤマハセローシリーズは本種の英名に由来する。ありがとうございます。